には掟があって、大人に姿を見られたら妖怪の世界に帰らなくちゃいけないんだ。え、そんな嘘だろモロロン。嘘じゃないんだ、僕はもうすぐ消えるよ。え、待ってよモロロン、消えないでよモロロン。まだ話したいこといっぱいあるよ、聞きたいこといっぱいあるよ。ケンタ、ケンタのおかげで僕は人間界を楽しむことができた。待ってよモロロン、消えないでよ。ケンタありがとう。モロロン、ケンタ、モロロン、ケンタ、モロロン。2時間後、消えないな、消えないな、なかなか消えないな。あれから2時間経ってるけど全然消えないやん。妖怪の世界帰らんでええん？ケンタもう行くね。え、時間が来たようだ。これで最後？ああ、ありがとうケンタ。待って、やっぱり話したいこといっぱいあるよ。僕も話したいこといっぱいある。モロロン、ケンタ、モロロン、ケンタ、モロロン。3日後、いるな、いるな、ずっといるな。いや、心なしか薄くなっては来てると思うんだけど、消えないんだよな、いるんだよな。まあでも多分アハ体験ぐらいの感じで、徐々に徐々に薄くはなってるんだよ多分。わかんないけど、僕ずっといるから。でも消えないんだよな。聞いてみようかな。あのモロロン、どうしたの？あの、こんなこと聞くのなんだけど、まだ消えないの？ケンタ、実はそろそろなんだ。え、今なの？あ、さよなら。え、今突然？あ、さよなら。もっと話したいこといっぱいあったけど、もう消えるよ。待ってよ、僕だって話したいこといっぱいあるよ。ケンタ、モロロン、ケンタ、モロロン、ケンタ、モロロン。1週間後、消えねえな、もう消えねえな、こいつなんでいるんずっと。ケンタ、時間が来たよ。え、また？うん、僕もっと話したいこといっぱいあったよ。僕ももっと話したいこといっぱいないんだよな。もう話したいことないんだよな。1週間経って話題も尽きてるんだよな。人間の世界の話とか一通りしたし、妖怪の世界の話も全部聞いたし、でも話すことなくなってお互い漫画とか読んじゃってんだよな。ないんだよな。でも全然消えないんだよな。もう消えてもいいんだけどな、これなんで消えないんだろう。ケンタ、何？僕そろそろ消えるよ。ずっと言うんだよなこれ。なんか定期的にこれ言ってくるから、こっちもいつもモロロンってなって、ケンタモロロン、ケンタモロロンってなるけど消えないんだよな。なんなのこいつ。バイバイケンタ、これで本当のお別れだ。え、本当のお別れ？あ、ケンタモロロン、ケンタモロロン、ケンタモロロン。2年後、いるんだよな、いるんだよ。なんか徐々に徐々に薄くなって、ちょっと大きくなってるんだよな。その成長していってるんだよな多分。でも結構人間界馴染んじゃってんだよな。ケンタ、そろそろ消えるよ。もう分かった分かった、消えて消えて。ケンタ、消えて。ケンタ、消えて。ケンタ、消えて。20年後、ただいま。消えてないな、やっぱり消えてないよな。仕事から帰ってドア開けるたびに、今日は消えてないかな、今日こそは消えてないかなって思うけど、もちろん消えてないんだよな。いつ消えるんだろう。ケンタ、今日買い物行く？うん、まあ行くけど。よかった、じゃあイチコ切れたからついでに買ってきて。イチコ飲むんだよな、こいつ。好んでイチコ飲むんだよな。そろそろマジで消えてほしいわ。あの、モロロンさん。何ケンタ。いや、まだ消えないの？もうそろそろ消える消える。てか、妖怪が消える条件って何だったっけ？消える条件？それ妖怪の掟で、人間の大人に見られたら消える。もう僕大人やねんな。僕自身人間の大人やねんな。32やねんな。ゴリゴリの大人やねんな。しっかり大人に見られてるけど、もうええの？妖怪の掟的には、そこんとこ大丈夫なん？モロロンさん。何？今漫画読んでるんだけど。本当にいつ消えるか教えてくれない？正確な時間。うん、だからもう消えるって言ってんじゃん。いつ消えんの？うるせえな、もう消えるっつってんだろ。消える消える言って全然消えないじゃん。消えるって言ってるだろ、うるせえなクソが。もう引きこもりニートやん。お母さんとニートの関係性なんてモテるやん。最初に出会った頃はめっちゃいいやつで友達だと思ってたよ、妖怪だけど。その妖怪とか人間とか関係なく友達のいいやつだと思ってた。でも今はマジ妖怪やん。ほんまに妖怪やん。人の家に住み着き、いいチコを飲み、食費もかかるし、体臭もきつい臭い妖怪やん。ちゃんと人間に害をなす妖怪やん。じゃあもうマジ消えて。消える、消えて、消える、消えて、消える、消えて。60年後。消えねえなぁ。本当にずっと消えねえなぁ。もうわし死んじゃうよ。もうわしの死に際まで消えねえじゃん。なんなのモロロンって。ケンタ、辛そうだけど大丈夫か？うん、モロロン。全然消えないんだな。もうすぐ消えるよ。うん、もうモロロンよりわしが先に消えちゃうわ。ケンタ、今までありがとう。人間界は楽しかったよ。お礼を言わなきゃならないのはこっちの方だよモロロン。ケンタ、ずっと一緒にいて正直邪魔だなとか鬱陶しいなとか、喧嘩した日もいっぱいあったし、ムカついた日もいっぱいあったけど、モロロンはわしの親友じゃ。間違いなく一生の親友じゃ。今まで本当にありがとなモロロン。みわのシャベルが一日濡れて雨が上がってくしゃみを一つ、雲が流れて光が差して見上げ